はい、井上ゼミです。今回はですね、内臓脂肪の基本の、2回目ということで、前回基礎編をやりましたよね。で、今回は病気編ということで、前回もね、ちょっと病気のお話はしましたけれども、今回はがっつりこの内臓脂肪に関連する病気ですね。それは生活習慣病ってことになるんですけれども、これがたくさんあるわけですよ。なので今回はね、その生活習慣病、いろんな病気ありますけれども、結構ですね、その中には、これ意外だなっていうね、そういった病気もね、含まれているんで、今回はそういったものも踏まえて、この内臓脂肪に関連する病気ですね、生活習慣病ね、このお話をしていきたいと思います。はい。ということでね、早速いきますけれども、まずはですね、個々のね、生活習慣病のお話をする前に、全体のお話として、生活習慣病の特徴ね、このお話をしておきたいと思います。で、まずはですね、こういった特徴が、生活習慣病にはあるんですね。日常の習慣が少しずつ体へ悪影響を及ぼすということですね。だからね、ここがポイントなんですよ。少しずつっていうとこね。だからね、これ一気に何か深刻な症状が出ちゃうっていうことじゃないんですよ。これがね、少しずつというところがね、この気づきにくいというかね、見逃しがちであるというところでもあるんですけれども、じゃあどういうふうなね、これ病気が代表的なものであるかっていうと、例えば糖尿病ですよね。これはもう当たり前というかね、本当にこの糖尿病で苦しんでいる方結構いらっしゃると思うんですけれども、で、この糖尿病はですね、慢性的な高血糖の状態を生じてしまって、で、そして三大合併症を生じることもあるわけですね。だから合併って言った時にはこの3つですね、これは糖尿病性の神経症と、それからあとは網膜症で、それから腎症ということで、だいたい目に来たり、あるいはこの腎臓ですよね、腎臓に来て人工透析とかね、であるいは足に来て、で足をね、ひどい場合は切断しなきゃいけないとかね、で目の場合は失明とかね、そういったことになっちゃうということで、三大合併症ね、ここにもつながってるわけですよね。で、あとはですね、脂質異常症ね。で、これは、ひどくなると動脈硬化につながっていくということがあるし、あと高血圧ね。で、これも動脈硬化につながっていくんですよ。で、これね、動脈硬化につながっていくと、やがて脳血管とか心臓のトラブルにつながっていくわけですね。で、これは具体的には、例えば脳血管だったら、脳梗塞とか脳出血とかくも膜下出血ね。この辺皆さんもね、聞いたことがあると思うんですけれども、こういったトラブルを起こしてくるし、あとは心臓だったら心筋梗塞とか不整脈とか狭心症とか心不全ね。この辺ももう聞き慣れたところだと思うんですけれども、こういったトラブルを起こしていくということですね。で、あとはですね、高尿酸血症ということで、これもね、結構ね、もう皆さんもね、聞き馴染みがあると思うんですけれども、これは痛風の原因になったりもしてるんですね。こういったことですね。はい。ということで、今ね、結構代表的なところを挙げましたけれども、ここで押さえておきたいことは、この生活習慣病のほぼ全てに内臓脂肪過多が関係しているということなんですよ。だからね、いかにですね、内臓脂肪の蓄積というものが悪影響をね、体に及ぼしてくるかということを物語っているんですけれども、なので、この内臓脂肪型肥満というのは、諸悪の根源であるというふうに呼ばれているんですね。だからもう諸悪の根源ですからね。だから内臓脂肪を貯めてね、いいことは一つもないので、本当にこの諸悪の根源として、もういろんなね、これから見ていきますけれども、もういろんな病気につながってるんですよ。これが。ね。ということでね、ここはね、押さえてほしいと思います。で、それからですね、この内臓脂肪っていうのは食事にね、ものすごく関連が深いんですけれども、この食習慣っていうのは何気なく体に悪いものを摂取していることが多いということも言われてるんですよ。で、このね、やっぱりここがポイントなんですよ。何気なくというとこね、ここですよね。そう、だからね、気づきにくいのは、ここもあるんですよね。少しずつ体に悪影響もあるけど、何気なく取っているね、ものが体に悪いというね。で、それを取り続けるわけですよね。何気なくだからね。そう、ここなんですよ、問題はね。なので、これね、肥満患者の声あるあるということで、いくつか上がっていたんですけれども、これ皆さんね、こういうことを思ってません？例えば、そんなに食べていないのに肥満になったとかね。本当はそんなわけはないのに、自分の意識としてはね、そういうふうに思うわけですよね。そんなに食べていないと、自分はね。だけど肥満になっちゃったとかね。こういうことを言ったり、あるいは食後のデザートは別腹だっていうことでね、食後にがっつりデザート食べるとかね。
こういったことがあったり、あるいはご飯や麺類がなければ食事とは言えないというね、これもありますよね。もうその主食がないと、炭水化物がないと、もうそんなの食事とは言えないんだっていうもう頭でいると、結局食べ続けるんですよね。こういったものをね。で、あるいはね、間食のおやつがないと調子が出ないとかね、もう甘いもの食べないと元気が出ないとかね、そういう人に限ってね、食べた後めっちゃ疲れて、もうめっちゃ眠たくなっちゃうとかね、あるあるなんですけれども、これもありますよね。だからこういうふうなことを言っているのが肥満患者の声あるあるということで、この辺はね、今回ね、このテキストを書かれた前川さんね、前川さんはもう臨床の現場で病院でね、いろんな患者さんが来るわけですよ。で、そういった人たちを見ていて、こういったことを感じてるわけですよね。もうほとんどこういうことを言うということで、だからね、結局ね、前川さんも知識だけじゃないんですよ。経験で臨床でいろんな患者さんを見てのね、そういったこともね含めて、今回ねテキストを書かれているので、そういった意味でめちゃくちゃ信頼できるんですよね。めっちゃ信頼できます。はい。ということでね、ここも押さえてほしいと思います。で、ここで大事なことはですね、習慣化しなければ病気にまでならないということなんですよ。だから例えばね、1回とか2回ね、その体に悪いもの食べちゃったとかね、ちょっと甘いもの食べちゃったとかっていうことじゃ病気にはならないということなんですよ。そう、だからこれ常習化ってことですよね、習慣化ってことはね。もう毎日それをやり続けていると、病気、生活習慣病になっちゃうよっていうことなんですよ。だから生活習慣病なんですよね。ここなんですよね。だから生活病じゃないんですよ。生活習慣病っていうのはまさにここですよね。習慣化しないと病気にはならないってことね。で、やっぱりここで気をつけておきたいのは、糖質とか飲酒とか喫煙っていうのは中毒性が強くて常習化しがちであるということね。だからたまにね、月に1回とか2回、ちょっと糖質取っちゃったとかね、飲酒しちゃったとかね、あるいはタバコ吸っちゃったとかね、そういうことじゃないからね。こういったものって基本的な中毒性があるので、続けがちなんですよ。毎日やりがちっていうことですよね。だから僕なんかね、基本的にお酒飲めないから飲酒はしないし、で、タバコも吸ったことがないんですよ。だからここはないでしょ。で、糖質も基本的にはもう糖質制限をして8年目なので、毎日糖質を食べるっていうね、がっつり例えば甘いものをね、デザートを毎日食べるだとか、炭水化物を毎日食べるっていうことはやってないんですよ。こういったことはやってないわけね。なので、基本的には僕はこの糖質の中毒性は脱してるんですよ。で、だけど、じゃあ糖質を全く取らないかっていうとそんなことないからね。僕は月に1回とか2回とか、あるいは誰かとね、食事に行ったりするときは普通に糖質を食べていいっていうふうにしてますからね。だけど僕は中毒性は脱してるんで、ずっと食べたいっていうことにはならないわけね。だからその時だけで終わるんですよ。で、また通常の糖質を制限した控えた食事に戻ることができるんですね。だからやっぱりここですよね。習慣化っていうところですよね。だから基本的に今言ったようなものを続けている人って毎日やってると思うんで、ここを一回自覚して、そして見直すということなんですよね。はい。ということでね、以上が生活習慣病の特徴ということでね、基本的なところなのでね、ここは前提として押さえてほしいと思います。で、それをね、押さえた上で次、内臓脂肪と関連する病気ということで、今から詳しくお話ししていくんですけれども、その前にどんなものがあるのかっていうね、この一覧ね、代表的なところだけですよ。これをね、ちょっとお話ししておきたいんですけれども、例えばこんな病気なんですよ。糖尿病、高血圧、動脈硬化。で、この動脈硬化っていうのは今言ったように、脂質異常症とか高血圧から来るやつね。で、あとは脂肪肝。で、この脂肪肝は、これがね、悪化していくと肝硬変になって、そして肝臓がんにまで至るということですね。で、あとは胆石、そして痛風も出ましたね。高尿酸血症から来るやつね。で、あとは腰痛、股関節痛、膝痛っていうね、こういったね、関節とかの痛みですよね。で、あとは睡眠時無呼吸症候群。それから逆流性食道炎。そして、生理不順とか不妊ですね。で、あとは便秘とか頻尿っていうのもあります。で、あとはがんとか認知症ですね。で、あとは腎不全ということで、これは人工透析になるというやつですよね。で、今ね、言ったように、これだけ関連する病気の代表的なとこだけでもあるわけですよね。そう、だから相当ですよね。だから諸悪の根源ってまさにそうですよね。だから内臓脂肪がいろんな病気を引き起こしているということですね。
で、ここでね、今ちょっとアンダーラインを引いたものだけをですね、今回ちょっとピックアップして、で、そのね、お話をね、個々にしていきたいと思います。ということでね、早速いきますけれども、まずはですね、ここからいきましょう。動脈硬化ということで、まあ、これは代表的なとこだし、これ結構該当する人いらっしゃると思うんで、まずはここからお話ししたいんですけれども、動脈硬化っていうのはどういった状態のことを言うかっていうと、血管の老化によって血管が狭く硬くなって血液の流れが悪くなった状態のことなんですね。それが動脈硬化っていうふうに呼ばれてるんですね。で、これは進行すると脳梗塞や心筋梗塞になっていって、そして突然死の原因にもなるということなので、ぜひね、この動脈硬化を抑えてほしいんですけれども、この動脈硬化の原因っていうのは何かっていうと、これはですね、一つはね、加齢っていうのがあるんですよ。つまり年を取っていくと、どうしても生じてしまうというね、そういったところもあるので、加齢というのがあるんだけれども、それに加えて、糖尿病とか高血圧とか脂質異常症ね、こういったものが原因になっているわけですね。で、この糖尿病とか高血圧とか脂質異常症っていうのは、内臓脂肪過多が関与しているわけですね。だからこれ諸悪の根源というふうに呼ばれてるんですけれども、じゃあなんでこれが関与しているかっていうと、これはですね、アディポネクチン、これ出ましたね、前回ね。アディポネクチンの分泌の低下、つまり血管の傷の発見と修復が遅れるということと、で、もう一つは悪玉アディポサイトカインの増加ね。つまりこれは血栓ができやすくなるということなんですよ。だからそういった形で内臓脂肪過多によって動脈硬化が起こっているということなんですね。で、ここでもう一つ見たいのは、小型 LDL コレステロールというもので、これはね、超悪玉というふうに呼ばれてるんですけれども、これの比率が高まると動脈硬化のリスクが増大するということが言われてるんですね。で、このね、小型 LDL コレステロールっていうのは、血中の中性脂肪が多くなると増えるということなので、やっぱりここにもね、中性脂肪が増えるってことは基本的には体脂肪になって、それが内臓脂肪過多にも影響してるからね。そう、なのでこういったところに内臓脂肪過多が影響しているということになるんですよね。で、ここで、今ちょっとコレステロールが出たんで、血液中の脂質の働きね、これをちょっと見ておきたいんですけれども、で、まずはね、中性脂肪ね。で、中性脂肪っていうのはさっき出ましたけれども、これは活動のためのエネルギー源なんですよ。だけど、これが余ってくると、内臓脂肪や皮下脂肪になっていくわけね。で、このね、中性脂肪っていうのは、増えると HDL コレステロールを減らしたり、LDL コレステロールを小型化したりするということになるんですね。で、次、HDL コレステロールね。これは善玉というふうに呼ばれてるんですけれども、これは余ったコレステロールを回収して肝臓に運ぶというような働きをするんですね。で、これは中性脂肪が増えると減るというような特徴があります。で、次。LDL コレステロールですね。で、こっちは悪玉というふうに呼ばれてるんですけれども、これは肝臓で合成されたコレステロールを全身に運ぶというような役割を持ってるんですね。で、これは中性脂肪が増えると小型化するというような特徴があります。ということで、この LDL が小型化した小型 LDL コレステロールね。これを見たいんですけれども、これは超悪玉というふうに呼ばれていて、で、これは今言ったように LDL コレステロールが小型化したものなんですね。で、これは中性脂肪が多くなると増えるというような特徴があります。で、この小型 LDL っていうのは酸化しやすく血管壁に入り込みやすいというような特徴があって、ここが超悪玉と言われるゆえんなんですよね。酸化しやすいということ、そして血管の壁に入り込みやすいということね。ここですね。はい。ということで、これがね、血液中の主な脂質の働きということになるんですけれども、ここで押さえておきたいことは、これ特にですね、この脂質、油っていうのは、脂質異常症に関係してるんですよ。で、この脂質異常症っていうのは、HDL コレステロールが低いか、もしくは LDL コレステロールが高い、もしくは中性脂肪が高いという状態なんですね。それが脂質異常症ということね。だから基本的には、この中性脂肪とかコレステロールのバランスが、極めてこの崩れている、悪いという状態なんですよね。なので、この動脈硬化を理解するときにはですね、この血液中の脂質の働きね、これも同時に理解してほしいと思います。ということでね、今動脈硬化を見てきましたけれども、これ引き続きね、他の病気も見ていきたいと思います。はい、ということでね、引き続きいきますけれども、次はですね、脂肪肝ですね。
これもね、結構代表的なところなので、詳しくね、お話をしていきたいんですけれども、これは見ましたよね。基礎編でね。これ、異所性脂肪の一つなんですよね。で、このね、脂肪肝というのはどういった状態かっていうと、肝臓全体の 5% 以上に脂肪が沈着した状態ね。これを脂肪肝と言うんですよ。で、これはね、前川さんはですね、フォアグラ状態であるというふうに表現してまして、これだと結構イメージがね、つきやすいと思うんですけれども、そういった状態が脂肪肝ね。で、この脂肪肝っていうのは、日本人男性の3割から4割と、女性で言うと1割から2割ですね。その人たちが脂肪肝というふうなことで、これ結構多いですよね。結構多いと思いますよ。で、そういった人たちの大半がですね、内臓脂肪型であるということが言われてるんですね。なので、内臓脂肪型肥満の人のほぼ全てが、この脂肪肝を合併しているということが言われてるんですよ。で、このね、脂肪肝の原因というのはこれが2つあるというふうに言われてまして、で、これ何かというと、1つはお酒の飲みすぎなんですね。で、こっちはアルコール性脂肪肝というふうに呼ばれてます。で、もう1つ、2つ目は糖質などの過食なんですね。で、こっちは非アルコール性脂肪肝というふうに呼ばれてます。で、この糖質とかの過食っていうのは特にこれは果物の果糖ですよね。この果物の果糖は肝臓で中性脂肪になりやすいということで、これ見てる果物をよく食べられる方ね、この果糖は注意してほしいと思いますね。ということでね、このお酒の飲みすぎと糖質などのこの過食ね、食べ過ぎね、これが原因ということなんだけれども、じゃあこれを原因としてどういうふうに脂肪肝になっていくかっていうこのメカニズムなんだけれども、これどういうメカニズムかっていうと、糖質過剰や飲酒過剰によって消費しきれずに余ったエネルギーがあるわけですよね。で、その余ったエネルギーっていうのは肝臓に運ばれるんですよ。肝臓に運ばれて中性脂肪になるわけね。で、そうすると処理しきれなかった、そこで処理しきれなかった中性脂肪は肝臓に溜まっていくということになるわけですよ。で、そうやって溜まっていくと脂肪肝になっていくということなんですね。で、ここで気をつけておきたいことはですね、肥満ではなくて内臓脂肪も蓄積していないのに脂肪肝の人もいるということが言われてまして、こういったケースもあるんですよね。そう、なのでこれもね、ちょっと押さえてほしいんだけれども、これどういうことかっていうと、筋肉での糖の取り込みが阻害される筋肉のインスリン抵抗性っていうものを生じている人なんですね。こういう人はね。なので、糖尿病を合併しやすいということも言われてるんで、だからこれね、肥満じゃないと、自分は肥満じゃないとか、内臓脂肪は蓄積してないからね、平気なんだっていうのもちょっとわかんないですよね。こういった人もいるんでね。なので、ここはね、一つ注意してほしいと思います。で、もう一つ押さえておきたいことは、肝臓は沈黙の臓器というふうに呼ばれてるんですよ。つまり、自覚症状がないわけですよね。ここなんですよね、厄介なとこはね。なので、これね、炎症がね、ずっと続いていくと、脂肪肝っていうことは炎症が続いているっていう状態なんだけど、これずっと続いていくと、肝硬変になっちゃうんですね。で、肝硬変になると、この肝臓の機能が低下していくわけですよ。で、低下していくと、肝臓がんになっていくということですね。だから脂肪肝っていうのは肝硬変とか肝臓がんとね、つながっているので、もうこれは要注意ですよね。で、さらにね、ここで押さえておきたいことは、薬で見かけの数値を下げてもダメだということなんですよ。つまりね、これ僕知らなかったんだけど、薬基本的には僕はね、あんまり飲まないんでわかんないんだけど、肝肥護薬っていうのがね、肝臓の薬として、脂肪肝の薬としてあるそうで、この肝肥護薬っていうのは、見かけ上の肝酵素の値が低下するだけで、肝臓についた脂肪が取れるわけではないということなんですね。だから、どんだけこの薬を飲んだとしても、じゃあそれで脂肪が取れるかって言ったら取れないんですよね。結局ね。そう、つまりね、根本解決っていうのは生活習慣の改善なんですよね。つまりここで言うところのお酒と糖質の過剰摂取をやめるということね。これなんですよ。もうこれしかないわけね。だから薬飲んだところで、じゃあ脂肪肝がね、この脂肪が取れるかって言ったらそうじゃないし、結局見かけの数値がね、この良くなるだけだということなんですよね。じゃあね、僕そこで思うのは、じゃあこの薬飲む意味って何よっていうね、どういう意味があるんですかってちょっと思っちゃいますけどね。そうなるとね。そう、だからこの見かけの数値を良くするためだけの薬ってそれ一体何なんですか、それ何のためなんでしょうね、これはね。よくわかりませんけどね。ということで、ここで大事なことは、薬なしで改善できるということですね。
はい。ということでね、ここも含めてね、脂肪肝ね、抑えてほしいと思います。で、次行きましょう。次はですね、胆石。で、この胆石っていうのはですね、日本人の約1000万人にあるというふうに言われてるんですよ。これ相当でしょ？相当ありますよね。1000万人、およそ1000万人ですよ。すごくないですかね。で、これをね、ちょっと見ていきたいんですけれども、まずこの胆石ができるこの胆のうっていうね、この臓器ですよね。これちょっと見ておきたいんだけれども、この胆のうっていうのは、肝臓で作った胆汁を貯めておく保管庫としての臓器なんですよ。で、これは肝臓とか膵臓とか十二指腸とつながっているわけね。だから位置的にはその辺にあるというふうにイメージしてもらっていいと思うんだけど、これ図解するとこんな感じなんですね。で、このね、赤いのが肝臓、ちょっと見にくいかもしれないんだけれども、これ肝臓で、そこにつながってるような絵なんですよ。これはね、こちらにね、詳しく載ってるんで、こちらのイラストを参考にしてほしいんだけど、こういった形ね。で、ここにね、胆のうがあるんですよ。胆のうがね。で、そこからつながる管がいろいろね、肝臓に行ったり、十二指腸に行ったり、膵臓に行ったりっていうね、そういった形で管が出てつながってるわけですね。で、まずはですね、こっちから行きましょう。結石のできる場所。ね。どんなところにこのね、結石、胆石ができるかと言いますと、これ代表的なところ3つあるんですよ。で、1つは、胆のう結石といって、これが最も多いそうなんですけれども、これはこの胆のうの中にできる。だからこれなんですよ。ここね。ここにあるのが胆のう結石ね。で、これは基本的には悪さはしないということなんですね。ここにある胆のう結石は悪さはしないんです、基本はね。で、ただ、この胆のう結石が出口の胆のう管にできると発症するということなので、ちょうどこの出口の出てるこの管ですよね。この管のところに、これがあると、できると、発症してしまうということですね。で、これが一つね。で、二つ目。二つ目はですね、総胆管結石というふうに呼ばれてまして、で、それはですね、胆のうから十二指腸をつなぐ総胆管にできるものですね。だからこの図で言うと、この下が十二指腸につながるというふうに見てもらっていいんだけど、そこにつながるここの管のこの場所ね。これが総胆管結石ということになります。で、それが二つ目ね。で、次三つ目。三つ目は、肝内結石ということで、これは肝臓内の胆管にできるということで、これはこっちですよね。肝臓につながっている管のこういったところね。こういったところにできるのが肝内結石というふうに呼ばれています。だから基本的には管のところにできると、何かしらの悪さをするということなんですよね。ということで、これが主な結石ができる場所ということで、じゃあこの結石、胆石のできる一番の原因は何なのかというと、それは内臓脂肪の蓄積なんですね。やっぱりこれが起点になってるわけですよ。じゃあそこからどうやってね、胆石ができるかというと、内臓脂肪の蓄積によってまず脂肪肝になるわけですね。だからこことつながってるんですよ。脂肪肝と。これが脂肪肝ができて、そして肝臓が酸素不足になるわけね。で、酸素不足になると、胆汁への水の排出が減ってしまうんですよ。で、そうなると、胆汁が濃縮されて胆石ができるという、こういったメカニズムなんですね。はい。ということでね、胆石の一番の原因は、結局は起点は内臓脂肪の蓄積だということなんですよね。で、この胆石で、じゃあどういった主な症状が出るかというと、主な症状というのはこういうものがあります。みぞおちから右脇腹にかけての痛みね。みぞおちから右脇腹だからこの辺ですよね。この辺にかけての痛みや、あとは背中や右肩への痛み。背中とか右肩への痛みということで、大体これ右半身なんですよね。右半身のこの辺りとかこの辺りに、この症状がね、この痛みが、起こってくるということね。で、あとは吐き気が起こることもあるということなんですね。で、こういった症状がさらに重症化するとどうなるかっていうと、血液中に細菌が入り込んで肺血症になるとかね、こういったことがあったり、あるいは胆のうがんというね、こういったがんにもなっていくということなんですね。で、これ胆石によってこういった症状が発症しやすい人の特徴なんだけれども、これ特徴5点あります。で、これは何かというと、一つは40代以降の中高年ということで、僕40代だから入りますね。ここ入りますよね。で、あとはね、2つ目、肥満ということです。で、3つ目は元気で食欲旺盛ということね。で、4つ目は女性ということで、で、5つ目は多産ということで、これはですね、多産と言っても、2人以上産んでるっていう人ね、こういった女性は発症しやすいというようなことが言われています。
ということでね、この胆石でね、苦しんでいる人も結構いらっしゃると思うんで、これはですね、ここに脂肪肝が出てきたんで、脂肪肝と合わせてね、この胆石も理解してほしいと思います。ということでね、引き続き他の生活習慣病を見ていきたいと思います。はい。ということで次行きましょう。次はですね、腰痛、股関節痛、膝痛ということで、これもね、結構ね、ある人多いんじゃないかなと思うんですけれども、これどういうふうなね、ことでこういった痛みが発生するかっていうと、体重が増えて様々な部位に負担がかかり、圧迫されて痛みとなって現れるということなんですよ。なので、皮下脂肪型肥満の人もこれなるんですよ。基本的に皮下脂肪型肥満とか内臓脂肪型肥満っていうのは基本的にそれだけ重いわけですよね。だからその重さによっていろんなところに負担がかかっちゃうわけね。で、これ特に見たらこれ大体下半身ですよね。腰とか股関節、それから膝だからね。基本下半身なんですよ。だから内臓脂肪とかこの辺でしょ。この辺で内臓脂肪、皮下脂肪もそうなんだけど、ものすごい重さがあるので、めっちゃ負担がかかるんですね、下半身にね。こういったことね。だからいろんなところに痛みが出てくるということなんですよね。圧迫されてね。はい。で、これは特に長期で肥満が続いている場合ね。こういった場合は特にこういった腰痛、股関節痛、膝痛ね。起こりがちなんですよね。で、ここでね、気をつけたいことはですね、こういうことを言う人がいるんですよね。肥満体型だけど、私は肥満体型だけど、元気で何ともないということを言う人ね。こういった人たまにいらっしゃいますよね。だけどこういった人もね、結局ね、若い頃と比較して増えた数キロの脂肪ね、これが重りとなって腰や股関節や膝に負担をかけるということにやっぱりなるわけですよね。だから結局やがて痛みが現れるということになるので、肥満体型だけど自分なんともないよっていうことでね、やっぱりその状態をずっと続けていったりね、あるいはどんどんこの肥満がね、この脂肪が蓄積されていくということになると、やっぱりやがてなりますからね、こういった形でね。で、やっぱりそれがひどくなってくると手術っていうことになっちゃうと思うんだけれども、ここで大事なことは、手術が必要になるほど悪くなる前に内臓脂肪を減らすことですね。もうここなんですよ。だから今回いくつも生活習慣病を今見てきてますよね。で、まだまだこれあるんだけど、でも結局全ては内臓脂肪を減らすということが根本的な解決への道なんですよね。ここなんですよ。そう、だからね、やっぱり手術なんていうことになるとね、もう大変なことになるし、もうお金もかかりますからね。こういうことになる前に、ちゃんと内臓脂肪を減らして、肥満体型から脱出するということね。そう、だってこれもずっと嫌でしょ、こんな状態でね、ずっと痛いとかね。いますからね、痛い言ってる人ね。そういった人はやっぱりこの肥満体型の自分のね、生活習慣を見直して、内臓脂肪を減らすという方に向かってほしいですけどね。はい。ということでね、ここは押さえてほしいと思います。で、次行きましょう。次はですね、生理不順とか不妊ということで、ここは女性に限ったお話なんだけれども、こういったところにも内臓脂肪が関係してるんですよ。で、特にこれはね、内臓脂肪型肥満の人は、この2つが起こるということが言われていて、1つはね、インスリン抵抗性によって血液中にインスリンが増えるということになるんだけれども、そうなると男性ホルモンが増えるんですって。男性ホルモンが。で、そうなると卵巣の働きを悪くしたり、排卵障害を起こしたり、卵子の質の低下を起こすということになるんですって。ね、こういったことで、この生理不順とか不妊が起こってくるということなんですよ。で、これもう一つあって、二つ目はですね、質の悪いレプチンが増えるということで、いわゆるレプチン抵抗性ですね。このレプチン見ましたよね。で、このレプチンはですね、生殖機能を調節するという作用があるということで、これ基礎編で見たときには、食欲を抑えるっていう作用としてこれ出てきたけれども、ここでは生殖機能を調節するという作用としてこのレプチンが出てきてるんですよ。だからレプチンっていうのはいろんな作用をするんですよね。で、これがね、増えていくということになると、レプチン抵抗性が起こって、そして生殖機能を障害するということになるんですよ。なのでそうなると、生理不順とか、不正正規出血とか、あるいは無月経とか不妊症を起こすということになるわけですよ。だからこういった2つの理由によって生理不順とか不妊が起こってくるということなんですね。なのでここで大事なことは内臓脂肪を減らして皮下脂肪との正しい割合を取り戻すと
排卵や妊娠をサポートする女性ホルモンの役割が復活するということね。で、それに加えて、肥満から脱却し、美しい体型を取り戻すことで自信がつくということもあるんですね。だから、この肥満から脱却すると、それだけ体型もね、美しい体型を取り戻すということになるので、自分に自信がつくというね、こういった効果もあるということで、ここは押さえてほしいと思いますね。特にやっぱり生理不順とか不妊でね、悩んでる方いらっしゃると思うんで、ここも押さえてほしいと思います。で、これちょっと補足情報なんだけど、こういったことも言われてたんですよ。糖質制限を中心とした正しいダイエットを実践することで、妊娠・出産できた報告が何例もあるということで、もうこれはね、この情報を見たときに、これ読んだときに、これは思いましたね、これはね。これはまさに宗田さんですよね。まさに宗田哲夫さんが言われていて、実践されていることだなってことを思ったんですけれども、これに関してはこちらのね、僕の動画がありますんで、赤ちゃんのための妊婦食ね、こちらの動画を見てほしいと思うんですけれども、これもね、概要欄に貼っときますんでね、ぜひここも押さえてほしいと思うんだけど、本当にそうなんですよね。糖質を制限して、ちゃんとタンパク質を摂取してね、この質の良い油を取ってとかね、そういった食事に変えていくことでね、妊娠出産できるということで、これは宗田哲夫さんが言われているし、あとはこちらね、辛い時は食事を変えようっていうね、こちらでも妊娠の話が出てるんで、ぜひね、こちらも合わせてご覧いただきたいと思います。ということでね、これが生理不順と不妊のお話ね。で、次行きましょう。便秘頻尿ということで、これね、便秘とか頻尿って内臓脂肪の増加でなってしまうことがあるということが言われてるんですよ。で、これを聞いたときに皆さんどう思いました？さすがに関係ないでしょって思いませんでしたね。便秘とか頻尿ね、そこまで内臓脂肪関係してるんですかというふうに思われると思うんですけれども、これ関係してるんですよ。これ事実なんですって。で、これ事実ね。そう、だから内臓脂肪の増加で便秘とか頻尿になってしまうんですよ。で、これはね、今からね、お話しするこのメカニズムを聞くとめちゃくちゃ腑に落ちます。あ、なるほどなというふうに思います。これどういうことかというと、まず便秘からいきましょう。この便秘はね、内臓脂肪が多すぎると、臓器と臓器の隙間を埋めてしまうんですって。この内臓脂肪でね。なので、消化管が動きづらくなるんですね。つまり言い換えると、腸前動が困難になるということね。つまり腸って前動運動をしてますからね。この前動運動が難しくなっちゃうんですよね。なので、便秘になってしまうということなんですよ。で、これ特に気をつけておきたいのは、女性はですね、下腹部にある子宮や卵巣の周囲に、この内臓脂肪がつきやすいんですって。つきやすいので、直腸を圧迫するということなんですね。なので、便秘になりやすいということが言われています。だからこれ、便秘って言った時には女性の方がなりやすいですからね。だからこういったメカニズムでなっているということなんですね。そう、だからこれはめちゃくちゃ納得ですね。で、それからね、次、頻尿。こっちも納得なんだけど、これどういうことかというと、夜中にトイレに起きる回数が増えたっていうふうに悩んでる人ね。こういった人は頻尿ということでいいと思うんだけれども、こういった人はね、内臓脂肪が膀胱を圧迫して尿をしっかりと溜められなくなって頻尿になってしまうということなんですね。なので、この内臓脂肪がこの体内で幅を利かすわけですよね。だから結局いろんなところが圧迫されて、で腸が圧迫されると前動運動ができなくなってね、で便秘になっちゃうし、であとは膀胱を圧迫すると頻尿になっちゃうっていうね、こういうことなんですよね。でこれ特に注意したいのは、漫然と半永久的に薬を服用している人が多数いるということで、この頻尿とかね、この便秘に関しては薬を服用している人、しかも慢性的に長期的にね、服用している人がいるということで、これは注意してくださいっていうことを言ってるんですよ。つまりこれは内臓脂肪を減らすことで改善するケースの方が多いということが言われてるんですね。だからね、ここでもやっぱり薬ではなくて、ちゃんと内臓脂肪を減らすということね、これをやっていけば、この自然と便秘とか頻尿っていうものもね、改善していくということが言われてるんですね。はい。ということでね、さすがに関係ないと思われるけれども、実は事実であるというこの便秘頻尿ね、これも抑えてほしいと思います。で、次行きましょう。次はですね、睡眠時無呼吸症候群ということで、これも結構いるでしょね、これに悩んでる人。ね、で、これもね、結局は内臓脂肪過多で重症化しやすいということが言われてまして、で、これはですね、いくつか原因があるんですよ。例えば、
首周囲の脂肪によって、この首ね、この首周りの脂肪によって直接的に気道の狭窄を起こすと。気道が狭くなっちゃうってことね。なので、この睡眠時無呼吸症候群になってしまうということね。こういったこともあるし、あるいは内臓脂肪の蓄積によって横隔膜の運動制限が起こるということで呼吸不全になってしまうというね、こういったことがあるわけですね。で、それからレプチン抵抗性によって呼吸の調節作用がうまくいかなくなるというね、こういったこともあるわけですね。だからさっきもレプチン抵抗性が生殖機能の調節のところで出てきたけど、ここでは呼吸の調節作用のところで出てきてるんですよ。っていうことは、レプチンって基本的には基礎編で出てきた時は食欲だったでしょ。で、生殖でしょ。で、ここでは呼吸でしょ。つまりこれって全部現象的なことですよね。人間の体の機能としてはね。だからこの現象的な食欲であったり、呼吸であったり、この生殖であったりっていうね、こういった機能に関わっているのがレプチンなんですよね。そういうことなんですよ。なのでこのレプチンというのがレプチン抵抗性ということでね、この調節作用ができなくなるといろんなところで障害を起こしてくるということなんですね。ということでね、これも押さえてほしいと思います。で、次行きましょう。逆流性食道炎ということで、これに結構悩んでる方とかね、お医者さんから指摘をされた方も結構いらっしゃると思うんですけれども、これはですね、胃液や食べ物が逆流を起こして食道に生じる炎症のことなんですね。で、これはね、胃と食道の間にある弁ですよね。この弁が通常閉まってるのが、この通常の状態で開いた状態になっていくわけですよね。で、そうなると逆流して炎症を起こしがちというね、そういったことにつながっていくと思うんだけれども、じゃあこれはどういうふうな症状を起こすかっていうと、胸焼けとか食欲不振とか、あとゲップとか、喉のイガイガね、なんか喉がイガイガするとかね、あるいは胃もたれであるとか、あとはですね、夜間にひどい咳をするということも言われてまして、で、これはですね、一般的な咳止めの薬が効きにくいというような特徴もあるそうです。ということでね、逆流性食道炎の症状、いろんなものがあるんですけれども、じゃあこの原因は何かっていうと、一つは加齢なんですよ。加齢、だから加齢はどうしようもないってとこあるんですけれどね、加齢がある。で、あとは肥満とか食べ過ぎ、あとは早食いとか、食後すぐ横になるとかね。で、あとは内臓脂肪型ね。ここで内臓脂肪が出てくるわけですね。で、この内臓脂肪型はどういうふうな形で原因になるかっていうと、胃を圧迫するんですね。で、これはね、最近増えているということで、この内臓脂肪型が原因によるね、逆流性食道炎がね、最近は増えているということで、ここでもやっぱり圧迫なんですよね。だから基本的に内臓脂肪型で圧迫するっていう圧迫系も多いんですよね。だから一つは例えばインスリン抵抗性であるとかレプチン抵抗性とかね、そういった形とかっていうのはここで出てきたけれども、こういった症状のね発症するメカニズムと別にここで見てきたのって全部圧迫ですよね。つまり内臓脂肪が本当は空間であってほしいところを占有しちゃうということになるので、そうなるといろんな臓器とか組織とか血管がね圧迫されていくということで、いろんな障害が起こってくるということなんですよね。なので今回の内臓脂肪っていうことで言うと、一つはインスリン抵抗性とかレプチン抵抗性っていうね、つまり血管を介してのいろんな症状ね、こういったところに影響を及ぼしてくるっていう側面があるんだけれども、もう一個見落としがちな側面としてはこの圧迫系なんですよね。つまり物理的な空間をこのねいろんな臓器がある中で空間を占有しちゃうんですよね。空間を内臓脂肪が占めちゃうことによって、いろんな臓器にダイレクトに血管とか臓器とか組織ですよね、こういったところを圧迫しちゃうんですよね。圧迫することによるいろんな病気を引き起こすということにもなってるってことね。だからこれは何と呼んだらいいか分かんないんだけれども、大きく2つあるわけですね。つまり血管内の障害系と圧迫系ね、物理的な圧迫系ね。で、この圧迫系は結構見逃しがちだっていうところがね、あると思うので、ぜひね、この2つを押さえてほしいと思います。はい。で、さらにね、これ続いて、じゃあこの逆流性食道炎を予防するにはどうしたらいいかというと、食後3時間以内に横にならないということ。そして、早食い、食べ過ぎをしないということ。そして、内臓脂肪を減らすということね。で、あとは、薬に頼りすぎないということね。これも言われています。で、これはですね、特に胃酸分泌抑制薬というものがあるそうで、この薬の影響で
胃がんができやすくなるということが言われています。なので、安易に薬に頼らずに生活習慣の改善をしましょうということね。つまり内臓脂肪を減らしましょうということなんですよね。なので今回はね、結構薬の話も出てきてるんだけれども、薬は根本的な解決をしないどころか、副作用も起こしてきますからね。で、そうすると、ここでは胃がんになるとかね、相当なリスクですからね。これってね。そう、だから薬を漫然と飲んでる人は要注意だと思いますよ。自分がまずどんな薬を飲んでいるのかというね、ここの理解から始めてほしいし、飲み続けるということは危険ですからね。そう。で、根本的な解決に向かうということね、薬ではなくてね。だから薬に頼ればそれでいいっていう発想の人は、絶対生活習慣病治りませんからね。はい。ということでね、ここも押さえてほしいと思います。ということでね、ここでも生活習慣病いくつも見てきたんですけれども、引き続きですね、このお話をしていきたいと思います。はい、ということでね、次行きたいと思うんですけれども、次はですね、エイリアン脂肪ということで、これはね、今回僕は、一番勉強になったというか、これちょっと僕のプライベートとも関係したことだなっていうことを今回思ったんで、そのお話はちょっと別のところでしますけれども、今回ね、これめちゃくちゃ大事だと思ったんですよ。そう、なのでね、ちょっとこのお話をね、したいんですけれども、これどういうことかというと、内臓脂肪が溜まりすぎると、異所性脂肪として心臓の周りに脂肪が溜まるというね、これ出ましたよね。異所性脂肪ね。で、心臓の周りに溜まるっていうのが出ましたよね。で、それは心臓周囲脂肪というふうに呼ばれていましたけれども、これ別名、エイリアン脂肪っていうふうに呼ばれてるんですね。で、これはですね、ひっそりと心臓に寄生するかのように付着して、突然死を引き起こすというものなんですよ。だからエイリアン脂肪っていうふうに呼ばれてるんですけれども、これはね、ものすごい恐ろしいわけですよ。で、これね、どういうふうなメカニズムで突然死に至るかっていうお話をしたいんだけれども、これね、人体がエイリアン脂肪を異物と判断して、マクロファージが攻撃するんですって、このエイリアン脂肪を。で、そうなると、マクロファージの出す毒素ね、この毒素がエイリアン脂肪から細い血管を通って心臓の冠動脈に流れ込むことで血管に炎症を起こして動脈硬化を急速に進行させるそうなんですね。で、そうなると心筋梗塞とか不整脈を起こして突然死してしまうということなんですよ。なのでこれはですね、結構危険なものであるということで押さえてほしいんだけれども、これね、なんでここをね、やっぱり強調したいかっていうとね、日本では多くの人が突然死で命を失っているということなんですよ。つまり、心臓のトラブルが原因で突然心停止になる人っていうのは、これ1年間で約 7.9 万人であるということなんですよ。すごくないですか？ 7.9 万人ですよ。ということはこれは約7分に1人がこの突然死で亡くなっているという計算なんですね。これ恐ろしくないですか？めちゃくちゃな人死んでるんじゃないですか、これで。ね。これはね、結構危険だなと思いますよ。で、さらにね、ここで注意したいのは、以前痩せていた人は脂肪を貯める場所が少ないので、内臓脂肪が増加すると昔から太っていた人よりエイリアン脂肪がつきやすいということがあるそうで、ここも見逃しがちなとこですよね。そう、だから以前痩せていた。でも、大人になってからとかね、年齢を経て脂肪がね、結構ついてきたという人は、結構これは注意ですよね。エイリアン脂肪がつきやすいというね。つまり貯める場所が少ないから、すぐに満帆になっちゃうわけですね。皮下脂肪がいっぱいになって、内臓脂肪がいっぱいになって、もう、あとは異所性脂肪しかないということでね。いろんなところにつきますけれども、これが心臓についてくるとね、エイリアン脂肪ということで突然死を引き起こすというね、ここは本当にこれは気をつけたいとこですね。で、一応ね、これも載ってたんで、ここもお話ししたいんだけど、エイリアン脂肪の付着チェックリストということで、これ皆さんいくつ当てはまるかっていうね、これちょっとやってほしいんですけれども、これまずはですね、若い頃より体重が10キロ増えたという人ね、こういった人はチェックね。で、それから、お腹がぽっこりしている。ね。お腹がぽっこりしている人はチェックですね。で、それから、同じ年の人より老けて見えるというね。見た目が老けて見える人ね。こういった人はチェック。で、それから、肌荒れがあるという人ね。こういった人チェックですね。で、それから、食後に眠くなる人ね。こういう人もチェック。で、それから、すぐにお腹が空くという人ね。これもチェックということで。で、それから、早食いね。
早食いも結構出てきますけれども、これもね、該当する人はチェックですね。で、それから、睡眠時間が5時間未満ということで、まあ、いわゆる睡眠不足なんですけれども、こういった人もチェックですね。で、今ね、皆さんどれぐらいチェックつきました？で、これは、たくさんチェックがついた人ほど、エイリアン脂肪はつきやすいということなんですよ。ね、だからこういったやっぱり前川さんもね臨床でいろんな患者さん見ててね、まあこういった特徴があるんでしょうね。そうだからこういった中でどれぐらい該当しているか、ね、だから僕はどうなんだろうな。僕はまあ早食いっていうのはね前も言いましたけれども、早食いちょっとね人よりね早く食べ過ぎるというところがあるので、まあここは注意かなと思いますね。ということでね、この一所性脂肪の中でもこのエイリアン脂肪ね、心臓の周りにつく脂肪ね、これぜひとも抑えてほしいと思います。はい。で、次行きましょう。次はですね、がんですね。まあ、がんはね、この前こちらの過去動画ね、人はなぜがんになるのかというね、これ出したばっかりなんですけれども、ここで押さえてほしいことは、ほぼ全てのがんの発症に内臓脂肪過多が関連しているということですね。これはもうほぼ全てのがんですからね。だからまあがんにもなってしまうということで、これは特にですね、乳がんとか大腸がんとか肝臓がんとの関連がほぼ確実であるというふうに言われています。だからね、特に乳がんもね、今結構増えてると思いますし、あと大腸がんとか肝臓がんね、これは内臓脂肪との関連がほぼ確実であるということで、内臓脂肪ね、これぜひとも皆さん気をつけてほしいんですけれども、で、これはどういうふうなメカニズムでがんになっていくかというと、まず内臓脂肪の蓄積がありますよね。で、この蓄積によって、悪玉アディポサイトカインの TNF-α ね、これが増加していくことと、あとは善玉アディポサイトカインのアディポネクチンね、これも出ましたけれども、これが減少していくんですって。で、そうなると、インスリン抵抗性と抗インスリン結晶を生じてしまうということで、これはね、抗インスリン結晶っていうのは、インスリンが多い状態ね。こういった状態になっていくわけですね。で、そうなると、がん細胞を増やすということと、がん細胞を減らす働きを阻害するということが起きて、がんになってしまうということですね。ということでね、このがんにも内臓脂肪の蓄積が関連しているということで、これも押さえてほしいと思います。はい。で、それから次、認知症ですね。認知症にもね、この内臓脂肪が関連しているということが言われてまして、これどういうことかっていうと、内臓脂肪の蓄積で、この2つが起こるんですよ。1つは、インスリンの抵抗性が起きて、脳内物質のアミロイド β が分解されないということになっちゃうわけですね。で、そうなると、アルツハイマー型認知症を発症するということね。で、もう一つ、2つ目は、動脈硬化が起こって脳に血管障害が起こると。で、そして脳血管性認知症になってしまうということね。こういった形で内臓脂肪の蓄積が起点となって認知症に至るということなんですね。ということで、ここまででいろんな生活習慣病をね、見てきましたけれども、ここまでを通して共通して言えることね、これがあるのでここを押さえてほしいんですけれども、まずはこれです。内臓脂肪を貯めて良いことは一つもないということですね。これね、一つもないんですよ。結局一つもないわけ。だからこれ結局は様々な病気や不調を引き起こすということになるだけなんですね。で、もう一つ押さえておきたいのは、薬に頼るのは一時的な見かけだけの対症療法であるということね。つまり、内臓脂肪は溜まったまま飲み続けるということになるということなんですよ。だから薬が増えて副作用も増えるということになっちゃうわけね。だからどちらかというと薬に頼り続けるっていうのは、もうこれはリスクでしかないわけですね。こういったことね。で、ここで気をつけておきたいのはね、これ今流行ってるそうで、肥満に効く薬として、アライっていうのがあるそうなんですね。で、あとは、ウゴービっていう、これは注射なんですよ。で、こういったものが今話題になってるそうなんですよ。で、これはね、今回僕はこちらのね、今回のテキストを読んで、この話が載ってたんで、意識にあったから分かったんだけど、これこの前僕電車乗った時に、この電車の、今だったら、つり革広告じゃなくて、電子版の広告あるじゃないですか。あそこにこのアライの広告出てたんですよ、宣伝が。なんかこの肥満に効くアライみたいな感じのね、そんな宣伝が流れてたんですよ、これ。そう、だから、流れてるっていうふうに僕その時思って、それだけ話題になってるんだなってね、僕これ読んで、これ知らなかったら全然そんなもの意識にないから、全然見なかったと思うんですよ。そう、全然記憶にはなかったんだけど、今回これがね、もう本当に、あったっていうふうに思いましたからね。
そう、だから結構話題なんですね、これがね。で、ここで押さえてほしいのは、この薬の洗いとか注射の無防備っていうやつは、副作用などのリスクがあるということが言われてるんですよ。だからね、結構ね、今回薬の話出てきますけれども、リスクが多すぎなんですよね、薬ってね。めちゃくちゃ多いわけですよ。で、あとは僕はね、こちらの動画で言ってるんだけれども、特効薬志向とか救世主志向っていうふうに僕呼んでるんだけれども、これがね、やっぱり日本人は強いと思いますよ。だからね、今回こちらのね、本で前川さんもですね、日本人は薬が大好きだっていうことを言ってましたけれども、本当にこれは思うんですよ。で、これは僕は特効薬志向って呼んでるんだけれども、このマインドがあるんですよ。つまり、この薬さえ飲めば全部解決するんだとかね、これさえあれば全てが解決するというこのマインドね、これが日本人は相当強いと思いますよ。で、特に薬はもうこれは宗教と言ってもいいぐらい、もう信仰心みたいな感じになってるわけですよね。そう、だから早くこんなね、特効薬が開発されてくれないかみたいなね、それを待ち望んで自分の生活習慣の方は全然変えないっていうね、こんな人だらけだと思いますよ、マジで。そう、だからこそこういった薬が宣伝されて売れるんでね。そう、だからこれはね、一つ気をつけてほしいと思いますよ。なので、ここで大事なことは、根本解決というのは内臓脂肪を減らすことであるということね。で、そのためには糖質制限を基本とした生活習慣の改善が一番大事だということね。だから皆さんね、一番大事なことをやらずに薬にすぐ頼るっていうね、これをやるわけですよ。ね。で、そうしたら結局は、根本的な解決はされてないので、やがて病気を発症するということになりますからね。そう、だからこの認識がどれぐらいあるかですね。ということでね、この糖質制限に関してはね、次回お話ししたいと思います。ということでね、これが共通して言えることというお話だったんだけれども、ここでね、最後おまけの話をしたいと思います。で、それは何かっていうと、タバコが内臓脂肪を増やすというお話です。で、これ皆さん、って思いません？タバコって全然関係ないじゃんって思いません？だけどこれ関係あるんですよ。どういうことかっていうとね、これ、ニコチンでしょ？基本的にはタバコっていうのはね。ニコチン中毒になってるんでタバコを吸ってる人は吸い続けるということになるんだけど、このニコチンが体内に入るとどういうことを起こすかっていうと、これ2つあります。1つは、副腎ホルモンのカテコールアミンというものが増加するわけですね。で、そうすると中性脂肪の合成が促進されるわけね。で、もう一つはアディポネクチンが減少していくんですって。で、そのことによって脂肪が分解されにくくなるそうなんですね。だからこの2つによって内臓脂肪を増加させるということになっているということなんですね。だからこのメカニズムを知ってないと、タバコが内臓脂肪を増やすって言われてもわからないでしょ。で、こういったメカニズムによって内臓脂肪を増やすっていうことになってるっていうことね。だからね、結局こういったメカニズムを知らないと、まさかタバコがね、食事じゃないからね、タバコってね、食べ物とかじゃないから、まさかそれが内臓脂肪を増やしているなんてっていうふうに思いますからね。だからここもね、結構僕は大事なところだと思うんで、ここも合わせて今回はね、生活習慣病ね、これを抑えてほしいと思います。はい。ということで、今回はですね、病気編ということで、この内臓脂肪が関連する生活習慣病ね、このお話をしてきましたけれども、たくさんありましたね。もう本当にありすぎて、もう本当に諸悪の根源というふうにね、呼ばれてますけれども、内臓脂肪、これはリスキーですね。だって良いこと一つもないですからね。一つもないんですから。結局悪いことしかないですから、だからこの内臓脂肪をいかに減らすかというね、そういった生活習慣の見直しですよね。これをやってほしいということで、じゃあどういうふうにこの内臓脂肪を改善していったらいいのかというね、そういった次回お話をしてみたいと思います。ということで次回はですね、改善編ということで、この内臓脂肪を確実に落とす方法ね、こういったお話をしてみたいと思います。ということで今回は以上になります。じゃあまたね。